エデンのかけらは見つからなかったけど、これは非常に価値のあるものだよ。見て、ロンドンのアサシン教団はエデンの布を見つけたと書いてある。エデンの布はどんな傷でも治癒できる。そんなものが発見されてたら父さんが知ってたはず。何か見落としているかも。私たちにだけ見える。これで場所がわかるわ。来ないの？フィールド博は得意じゃないんだ。先駆者の秘宝の手がかりを得たのに探したくないの？そう言われちゃ断れないな。やっ！すごい、この地図はケンウェイ島の場所を示してる。ケンウェイ？海賊の？そう、マスターアサシンで海賊の。エデンの布について知ってることは？病を治すという布だね。直接では死んだ人が蘇るとも言われてるけど、アサシンの記録によれば不可能だ。ロンドンにあるというのは聞いたことがないが、エドワード・ケンウェイは本当に見つけていたと思う。広い世界を旅してたからありえなくはない。見つけたとすれば厳重に守ってたのね。それが真実なんだ。本当にすごい発見だ。確かに、早くこの目で確かめたい。よしよしよし、今までケンウェイ邸を探索してなかったのね。エドワードの息子ヘイザムはテンプル騎士になったんだ。彼が死んだ後、邸宅はヘイザムの姉の手に。ここみたいね。そうだね、見て。調査を始める。奪われた手帳に関する知らせ以外は持ってこないでちょうだい。侵入は難しくなったわね。まだ中に入る気？テンプル騎士団の陣地よ。もともと簡単には入れない。大丈夫、ミス・ソーには近寄らないから。行きましょう。そっちを調べて。任せて。これはきっとアサシンのね。エドワード・ケンウェイの時代ね。面倒がなきゃいいけど。これもアサシンの秘宝。興味深いわね。ミス・ソーンはすごいコレクターね。こんなに残してあるなんて。
父さんにも見せたかった。何を探せばいい？なんだろう。彼らが見てないものは。なかなか仰々しいね。ケンウェイは派手な演出が好きだったみたいね。アサシンの歴史が詰まった宝物庫にまた別れを告げなきゃならないのね。いずれ取り戻せばいい。宝は他にも見つかるさ。あら